先生、算数です。前回の学習では、比例のグラフからいろいろなことを読み取る方法について考えていきました。グラフを伸ばして考えてみたり、X と Y の関係を式に表してみたりして考えると、比例のグラフから様々なことを読み取ることができるということが分かりましたね。それでは今回の学習です。下の図を見て、伴って変わる2つの量を見つけ、その2つの量がどのような関係か調べてみましょう。まず底面積が2平方センチメートルの四角柱、これ全部底面積が2です、2平方センチメートルですの四角柱の高さが変わるとき伴って変わるのは何でしょう。四角柱の高さが変わっていくとですね、変わっていくと何が伴って変わっていくでしょうか。そうですね、体積ですね。もう2つの、伴ってから2つの量を見つけることができました。四角柱の高さと体積です。では、この2つの量、伴って変わるこの2つの量がどのような関係か調べていきたいと思います。さあ、調べていくときに何が使えそうですかね。これまでの学習でやってきましたね。はい、そうです。表と式とグラフが使えそうでしたよね。それでは今回の学習の目当てです。伴って変わる2つの量の関係を表、式、グラフを使って調べる方法について考えていきましょう。底面積が2平方センチメートル四角柱です。高さを x センチメートル、体積を y 立方センチメートルとして x と y の関係を調べたことを説明してみましょう。ということです。もう調べて説明できそうだなという人は動画を止めて自分の考えをノートに書きましょう。まだちょっと難しいなという人はもう少し一緒に考えていきましょう。まずそれでは表を使って考えるときですね。これも今まで学習しました。高さが x センチメートル、体積を y 立方センチメートルなので、このような式ができますね。はい。あとはここを埋めていって調べていきましょう。さあ、式です。式ですね。今回、比例しているときの式というのが、y は決まった数かける x という式を学習しましたね。これが使えそうですね。はい、最後、グラフです。グラフも勉強してきました。このように、x と y、横軸、縦軸を書いて調べていくことができそうですね。はい、このように、表、式、グラフを使って、x と y の関係を調べて、調べたことを説明してみましょう。それでは、動画を止めて自分の考えをノートに書いてみてください。自分の考えをノートに書くことができましたか？それでは一緒に考えていきましょう。底面積が2平方センチメートルの四角柱でしたね。まず表を使って調べていきましょう。高さを x センチメートル、体積を y 立方センチメートルとしていますので、表にするとこのようになりますよね。でこの表にこう y の値を埋めていくためにちょっと式がいりますよね。式考えていきましょう。体積を求める式は、体積は、はい、底面積かける高さで求めることができますね。今回体積を y としてますね。底面積はもう2平方センチメートルと決まっているので2ですよね。2かける高さが、そうです、x です
ので、このようになります。はい、でこれに当てはめていくと、x が1のとき、0のときですね。0のときは 2×0 なので、y は0になります。1のときは 2×1 で2。2のときは 2×2 で4。3×2 で6、8、10と表ができてきました。じゃあこの表を使ってこの2つの、どんな手かある2つの数量ですね、量の関係を考えていきます。はい、ちょっと表だけにしてみました。はい、そうですね、表を横に見て考えていきましょうか。 x が、はい、2倍3倍となるとき y どうなってますか。はい、2倍3倍となってますね。このように x の値が2倍3倍となるとき、y の値も2倍3倍となっていく。こういうときはこの2つの量の関係なんでしたか。そうです、 y は x に比例しているということが言えますよね。ですので今回の2つの量の関係は比例しているということが言えます。はい、表を使って調べてきました。じゃあ次は式を使って調べていきましょう。さあ先ほども考えましたね、体積は底面積かける高さでした。はい、ですね、体積は y って言いましたね。 y は底面積です。底面積はそうですね、2と決まってました。2かける高さになる、高さは x ですね。 x になります。はい、先ほどもこの式見ましたけど、この式見て、そうですね、2はもうずっと変わりませんので、これは決まった数ということができます。こうなってくると、そうです、この式決まった数が2を比例する関係を表す式ですから、決まった数が2という比例を表す関係を表す式ですから、 y は x に比例するということができます。ね、これは比例している時の関係でしたね。はい、最後にグラフを使って考えていきましょう。グラフを作るとこのようなグラフになります。ですね、 x が、まあ、0の時は y は0ですよね。 x が1の時は、先ほどもありました、 x が1の時は y は2になります。2の時は43の時は64の時は8になりましたよね。これでグラフを作っていくとこのようなグラフができます。はい、そうです、このグラフ直線で横軸と縦軸の交わる点を通っていますよね。そうです、このグラフは比例を表すグラフの特徴と全く同じですね。ということは y は x に比例しているということができます。それでは今回の学習のまとめていきたいと思います。今回は伴って変わる2つの量の関係を表式グラフを使って調べていきました。表を作って表を横に見て調べたり、あるいは y は決まった数かける x になっているか調べてみたり、グラフが直線で横軸と縦軸が交わる点を通っているかを調べたりすることで、伴って変わる2つの量の関係を調べることができました。今回の学習はこういったことが分かりましたね。それでは今回の学習はこれで終わりです。次回も頑張っていきましょう。